鳴門公園。ご乗車ありがとうございます。このバスはバイパス鳴門線吉野川大橋広島ランプ東張鳴門駅前観光港経由鳴門公園行きです。障害物などのためやむを得ず急ブレーキ急ハンドルすることがありますからご注意ください。次は中央郵便局前徳島市役所北中央郵便局前徳島市役所北です。吉野バス四国大学方面は経由しません。次は徳島大学前です。